コンディションはバッチリです。次の本田戦は、上位対決になるので、アウェーですけど必ず勝って、サポーターの皆さんに、白星プレゼントしたいと思います。ちょっときつい試合続いてますけど、なんとか頑張りますので応援よろしくお願いします。